とそうでしたからね。ちょっと注意するのもいかがなものかな。あー、おんちゃんです。写真撮り放題ですよ。もちろんね、さっきまでここにいた女性がいなくなったんですよ。先生の中、フェリーの中あります。今年フェリー最近ですね、やっぱりこの番組を3年でもやってますので、同じ本人のですね、欲しいものですから。
の前になんかこうルールぐらいちょっとね、まずそれからね、今ここにね、どこで？一番前の黄色いやつは。いいですよ。これが意外と軽いってことが分かりました。12音じゃなくて。そうですか。